はいどうもこんばんは、トレインです。今回は義賊さんとコラボ動画作っていきたいと思います。なんとね、義賊さんとやることになりました。結構ね、僕のこと知ってる方なら義賊さんとやってほしいっていう人ね、結構多かったんでね、まあやっとね叶いました。僕ね、義賊さんとはね、昔かな、4、5年ぐらい前にね、同じチーム RSA っていうところに所属してまして、まあ、そこでね、一緒にね大会に出て高みをね優勝したりとかもねして、結構ね第一線の方をね走ってた長なんですよね。実はこれ知ってる人意外とね少ないかもしれない、最近の人なら。まあそんなね、義賊さんと今日は戦っていきたいなと思います。あーくそ、ない、赤投げたかった。よいしょ、とりあえずここは交換して、おーっとパックいらないからここ使っちゃおうか。さあ使って、さあスター欲しいっすね。さあちょっと義賊さん、義賊さん食べたいんだけど、まあちょっと逃げられてらっしゃる。ここまだ止まっていいな、ここまだ止まって、ここ交換、何出るかな。うわ、まあまあまあ、これはちょっと入っとこうか。さあ義賊さんとまあ義賊さんをね、今回はまあぜひともね勝っていきたいんだけども、やるからにはね。うわー、そんな降ったか。これはまだ巻き返し効くわ。これまだ巻き返し効く。まあでもちょっとあれだな、あれキラー出なかったらちょっとまずいか。ここで引かないと かなりやばい。あーやばいね。あーどうしよう、これ一応使うか。一応使って、さあ義賊さんも俺も共に下にいる。さあよいしょ。うわー、キラー持ってんの、あれずるあれ強すぎでしょ。いやーこれはちょっと負けたか、さすがに。あのキラーは強いな、さすがに。さあここ吐く。さあここ2個ダブルは絶対交換したい。オッケー、サンダー引いちゃったね。これサンダー使った方が強いわ。サンダー使おう、サンダー使おう。吐き終わるかな。吐き終わったらマジで強いけど。オッケーオッケー、吐いた。いやーこれでも義賊さんちょっとだいぶ前いるな。追いつかない、ギリギリ。いや無理か、くっそ逃げ切られた。いやーなんか俺コラボ動画作るときマジで1レース目負けるジンクスあるかもしんねえ。誰とやっても負けちゃう。さあ今回はね、さあ義賊さんとコラボ動画やっていきたいと思います。さあ2レース目がヨッシーサーキットのミラーコース。結構打開がね今日は多いっすね。さあそんな中でもね、義賊さん多分ね止まると思うんでね、彼もまあ、かなりね、マリオカードやってるからね、おそらく止まると思うんだけど、さあ、赤コーラ引いちゃったね、さようなら、義賊さん。今日は容赦なく行くよ。うん。もう昔から容赦ないけど、今日もね、容赦なく、危ない危ない、容赦なく行くよ、俺は。いた。さあ、義賊さん下がってるから、俺も下がろっかな、これは。義賊さんは下がって、攻撃したい。さあ、近くにいる、あ、くそ、当たんなかった。止まってくれないかな、いや、無理だ、止まってくれないか。止まってくれたらあのミトさん当てたかったんだけど。さあ近づいて、近づいて機械を狙っていこう。さあいるね、いるけどスター持ってんな。ここはワロ、あーマジか、取られちゃった。うーん、ちょっと前行かれてるから早めに追いつきたい。よいしょ、ここはちょっとジャンプしてコイン回収を優先していきたいなと思います。うーん、ここは一旦止まってダブル入れ替えて、オッケーオッケーオッケー、これでいいと思います。さあ次のアイテムでもう一度、よいしょ、危ないね。ここは入れ替えて、オッケーオッケー。サンダー出るんじゃないかな、出ないか。いやどうしようかな、これキンキの多分入れ替えた方がいいんだよな。ちょっと使うか、これ一応使っといて、これも入れ替えだな、入れ替えの方がいいわ。さあサンダーは出ないか、オッケーオッケー。サンダーじゃないわ、痛い痛い痛い、嘘だろ、これいけるかな。だいぶ怪しくなってきた。さあここ割る、ちょっと緑コーラが怖いんで早めに使っていきましょうか。オッケーオッケーだけど、ちょっと前逃げられそうだな。キラー出なかったのも結構痛かったんでね。おーっと義賊さん、これは死んでますね。やばいやばいやばい、いらない、いらないもの持ってる。ちょ、やめろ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 、ちょっとちょっと、なんでアウト膨らんでるの。いや赤コーラはちょっと早い、行け早い、行け早い、行け、あー危ない危ない、うわちょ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 、邪魔邪魔邪魔、ちょ義賊さん邪魔なんですけど、邪魔って言ってんじゃん。あー待て、ちょっと、あ散々邪魔された挙句なんか抜けずに終わった。スターで行きたかったけどな。
悔しい、なんか悔しい。さあ3レース目がエレクトロドリーム。ちょっとなんかさっきからいい感じに1個だけね、そうさっきからずっと1個だけ前にいられるのがちょっと悔しいので、次はね僕が、まあ、1個前に出ていきたいかなと思います。さあ義賊さん、でもなんかあれだな、俺義賊さんと本当になんだろう、8デラックス出てから全然なんか一緒に走ること少ないんですよね。なんかチームはあれだったんですよ、RSA 2017年まで活動していたので、まあ、それなりにね、そこまでは遊んでるんですよ。でもね2018年ぐらいからね本当にねこう機会なくてね遊べてないんですよね本当に。まあ、とりあえず赤を投げていくの、よいしょい。あ、いいもん持っちゃったわ、いいもん持っちゃったわ。いいもん持っちゃったわ、ふいふい。もうねこの勝ちを捨てに捨てに行ってるかのようなこの赤コーラの、赤コーラじゃないファイヤーの投げ方、これで後ろ赤コーラとか持ってたらもう大笑いもんだけど。さ あ, あ、まあ僕はねここからしれーっと上上がっていきましょうか。そうなんだよね、でチームもねそう一緒に2018年ぐらいから一緒になってないんで、本当にねなかなか一緒になれてない。さあここは一旦交換だな。あーまあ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 悪くないけど、これはちょっと交換したいな、交換しましょう。バナナいらないな。ここダブル割りたいよ、ダブル割って、さあキノコ欲しいな。あ、これ割とあり、ここ使っときましょうか。でキノコ、おーキノさん持ってきてくれるのは割とありがたい。さあジャンプで、オッケーオッケーオッケー、結構いい感じに流れが来てる。おー、しかもトゲゾウ来る。お、いいじゃんいいじゃん。ここはキノコ使って1個前にちょっとだけね前行きましょう。わ、ファイヤー持ってんな、これやらしい、やらしいね、ファイヤーはやらしい。赤コーラもやらしいし、もうやばいやばいやばい。ちょっとさっきからなんかいい感じに、いやこれ交換したい、交換しよう、これで。お、いいねいいね。おー、危ねー。いやこれあれだな、うおー、サンダー振った、やばいやばい、ちょっと展開が追いつかない。めちゃくちゃいろいろありすぎて展開が追いつかないんだけど、とりあえずここ投げるでしょ、後ろ投げて、オッケーオッケー、お、いいじゃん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 、これでショートカスライス。邪魔。ちょっと義賊さん、ちょっとちょーやられたわ、なんかさっきからマジでいい顔されてるわ。いや悔しい、あんだけ一番最初にやっといて負けてるのクソダサくて笑ってまうわ。さあ4レース目はチクタクロック。ちなみに言い忘れてたんですけども、4レース ×3 パートの計12レースを、まあ、動画化しようかなと思っております。はい、ぜひね義賊さんのチャンネルの方も、ご視聴くださいということでね、 OK。さあ言わないといけないことは終わったし、さあ義賊さんねえバナナ捨ててくれないかな、捨てない、捨てない、バナナ捨てたりしないかな。お、これ当たってないか、さすがに前いるよ。おぶろぶろぶろ、ラグで前に来られたら怖いじゃん。ちょっと悪かったって、俺が悪かったって。あ、やばい、出て出て、押されちゃった。これはちょっと一旦後ろからゆっくり、あ、やられてますね義賊さん。甘い、うっ、よし。オッケー、もう義賊さんに勝つことがねもう全ての絶対条件だから。こっか、あ、当たってない、当たってないだ、おい、ちゃーくそ、ギリギリ当たんない。さあさあ一通り嫌がらせしたところで逃げていこう。今日は多分ね今までの実況者以上にね狙ってると思う。ああ、ちょっとそ、僕の大事なあのスターなんですけども。だから義賊さんあれ今ね骨クッパ使ってるんですけども、12人いますね、これかなり闇見てるな、これ間違いなく、まあ、僕が闇をね見せてしまったということなんですけども、実はね、さあ前の赤コーラが若干嫌だな、これ怖いな、まあ、当たらないように、当たらないように気をつけていきましょう。さあここは、おぶろぶろぶろ、緑コーラはちょっと気づかなかった、これどうしようかなこれ。あ、でもスターは割とあり、こう早めに入っとこうか、ちょっとねサンダーとか降っても嫌だし。さあキノさん引いた、これは早めに使っておきましょう。さあ使って、オッケーオッケーオッケー、悪くないよ、危ないね、ここは置いとくか、オッケー、爆発してる、あ、また2個取り損ねてんね、危な、あ、これは割といけそうじゃない、うっ、よいしょ、
このねイカスミのスピード差を生かして、やばい上がってきてる、うそそそそ怖い怖いえなんかめちゃくちゃ上がってきてんじゃん。さすが義賊さん。いやー僕とね一緒に共闘してただけのことありますね。あんだけボコっても上がってくるのさすがだわはい、ではパート1ここまでです。ご視聴ありがとうございました。よければね義賊さんの方も、ご視聴ください。絶対面白いと思うんでね。はい、バイバイ。